皆さんこんにちは。昭和の名女優である岩下志麻さんはデビュー当初いじめにあっており、現在仕事をセーブしており、その原因についていろんな噂がささやかれています。その真相について紹介していきたいと思います。岩下志麻さんの女優人生。岩下志麻さんは1941年1月3日に東京都中央区銀座に俳優の父野々村清さんと元新劇女優の山岸美代子さんの長女として生まれました。義理の叔父に4代目河原崎長十郎もおり、芸能一家で育ちました。岩下さんは精神科医を目指して高校時代勉学に励みましたが、16歳の頃に小児リウマチを患い長期入院したのがきっかけで体調が芳しくなく断念し、目標を見失ってしまいました。そんな折、お父さんの知り合いの NHK のプロデューサーに誘われ、生放送で放送開始して間もないテレビドラマバス通り裏に気分転換としてアルバイト感覚で出演し、その後テレビドラマ青空通り風立ちぬにも立て続けに出演します。1960年に松竹の映画のオーディションがあり、岩下さんが参加するのですが不合格になってしまいます。しかし岩下さんの女優としての資質に目を留めた木下圭介監督の勧めで、岩下さんは松竹に入社しました。それでもなかなか岩下さんは俳優としての仕事に身が入らず、松竹に入っても人を押しのけてまでスターになりたいという気概は感じられず、のんびりしていたことから賭けずのお島と呼ばれていました。先輩方はそんな岩下さんの態度を見て腹を立て、岩下さんはいじめられ辛い下積み時代を送ります。そんな中、岩下さんに転機が訪れます。岩下さんは映画乾いた湖の主演を探していた、後に岩下さんと結婚することになる篠田正弘監督と脚本を担当した寺山修司さんに呼ばれ、面接を受けに行かれると見事合格し、乾いた湖の主演で映画デビューをしました。岩下さんは、あの時主役に抜擢されなかったら今の私はありません。篠田が映画に対して情熱的に語るのを聞いているうちに、映画の魅力に目覚めて、もっといい女優になりたいという気持ちが徐々に決意になっていったんです。と後にインタビューに答えています。小津安二郎監督が自身の作品に岩下さんが出演した際、ほんの数シーンだったにもかかわらず、松竹の幹部たちに10年に一人の逸材だから大切に育てるようにと伝えました。1961年には松竹から血筋、容姿、ムード、全て申し分なしと第二の岸恵子として売り出され、映画あの波の果てまでの主演に抜擢されると、この映画は3部作が公開され大ヒット。その後1961年に女丸、後人後日、我が恋の旅路に主演として出演し、軒並み大ヒットし、日本のトップ女優の階段を駆け上がっていきます。松竹のトップ女優として絶好調だった岩下さんは、1967年に乾いた湖で監督をしていた篠田正弘監督と結婚しました。1964年、篠田監督の映画暗殺の撮影中、夜の撮影に空き時間ができて一緒に食事に行き、この暗殺のクランクアップの打ち上げで当時流行っていたマンボというダンスを2人で踊っていると、岩下さんが篠田監督と結婚するような気がすると言って篠田監督を驚かせたそうです。岩下さんは映画について熱心に話す篠田監督を見て、この人と結婚するかもしれないと直感したそうです。しかしながら2人の結婚に松竹は猛反対し、女優の結婚は引退を意味する時代だったので、重役が毎日家にやってきて岩下さんを説得しましたが、反対を押し切って結婚しました。岩下志麻さんが女優として輝くことを願っていた篠田監督は、あなたは女優だから家事育児を一切しなくていいと詰め、家庭は休息の場にしてたくさん休憩して現場には元気で行ってほしいと、結婚後も女優業に専念できるよう家事のすべてを住み込みのハウスキーパーに任せるなど家庭環境を整えました。岩下さんは松竹を辞め、夫婦で独立プロダクションを設立しました。岩下さんは結婚後も大活躍し、極道の妻では今までの清純派のイメージを一新し、
夫に代わり組を仕切り、組員や対立組織にも凄みを聞かせている役を演じ話題となりました。岩下さんは結婚後娘を授かりましたが、その娘をベビーシッターに預けてまで女優を続ける意味はあるのかという迷いに苛まれ続けたと語っています。その上、岩下さんは一時期自信を喪失し、女優を辞めようかと悩んでいた時があったそうですが、そんな時にも篠田さんは、お前は女優をやっている時が一番輝いていると励まし続けてくれたそうです。篠田さんは岩下さんのことをほとんど生活感がなくて、箸の持ち方さえおぼつかないと語っており、岩下さんがいかに女優業に邁進していたことがわかります。岩下さんは女優生活60年の間に120本のドラマ映画に出演していましたが、篠田監督が引退後、2016年頃から3年間休業状態であり、夫の介護説、岩下さんの肺がん説の噂が飛び交いました。岩下さんの肺がん説が浮上したのは、おそらく極道の妻たちでタバコを加えるシーンが多く、ヘビースモーカーと思われたことと、肺がんで亡くなられた野際明子さんと混同した可能性がありますが、信憑性が低い情報です。一方、女優業をセーブする背景には、2019年の初めに体調を崩し、2022年現在は自宅療養中である夫の篠田監督の存在があるのではないかと言われています。篠田監督は病気ではないようですが、80代であるので夫をサポートするために仕事を抑えているようです。岩下さんは結婚後は女優業に専念し、家族で団らんする時間もなかなか取れなかったようで、買い物や掃除をはじめ毎日の献立を考えたり、夫が暮らしやすいように自宅をリフォームしたり、孫と遊び家族と充実した日々を送っているようです。岩下さんはいつか過去の栄光を忘れられない往年の大女優の悲劇を描いた名作である、サンセット大通りのような映画に出演するのが夢と語っています。そのために岩下さんはガーデニングをしたり、屈伸運動やストレッチ体操や竹踏み、太極拳など健康を維持するための日課も続けている結果、体重は20年間変化がなく、白髪染めも使用していないようで、女優として輝くための努力を惜しみません。演じてみたい役柄もあると発言しているので、女優業への意欲はまだまだあると思われます。近頃、岩下さんはドラマ7人の秘書のナレーションで参加したりと、徐々に仕事を再開させている模様です。デビュー当初はいじめに悩まされ、女優として人気が出て結婚後は家庭と仕事の両立に悩んだ岩下志麻さんは、仕事を休養し、ようやく母として妻として祖母としての家庭の仕事をしながら日々を歩まれていることを知りました。岩下さんの娘さんである舞さんは優秀で、慶応大学の附属高校を首席で卒業し、慶応大学経済学部に進学し、慶応大学卒業後は大手広告代理店に勤務しているそうです。舞さんが結婚し2人の子供に恵まれ、子供のお弁当や誕生日のケーキに腕を振るう様子を岩下さんが見ていると、自身は娘をベビーシッターに預けて仕事をしていたことから、少し切ない気持ちになると明かしています。篠田監督と岩下さんはじいじ、しまちゃんと呼ばれているそうです。今後は今まで家庭での時間が取ることが難しかったと思うので、家族との時間を大切にしながら、またテレビや映画に出られるのを楽しみにしています。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録、高評価をお願いいたします。